はい、もしもし、万歳大家の無駄話チャンネルです。タイ、バンコクから毎日毎日配信している。それもね、このネタが溜まっちゃって溜まっちゃってね、もうね、今日はね、7月5日金曜日ワンソクなんだけど、これが公開されるのは多分ね、7月15日下手すと7月20日ぐらいになるんじゃないかな。その時万歳大家は沖縄那覇にいます。ネタが溜まっちゃってね、困っちゃってるのです。今日もね、今時間はあれ、そうだ、この時計電池切れてんだ、電池交換しないとね。ウェルカムです。ここ右曲がないでね、今日ちょっとね違うとこ行きます。ダメならここまだ戻ってるし、他のとこ行ってもいいんだけど、おしゃべり、しようかな。ずんだもんに入ってもらいます今日はね。ちょっとややこしいところはずんだもんにお手伝いしていただこうかなと思います。これちょっとね立ち入った込み入った話なんでね。そんなことでも賢いずんだもんが枝豆精神でお答えするのだ。何でも丘の下なのだ。枝豆精神って何なのだ。不動産投資をするときにあなたはローンを組みますか。ローンを組むっていうこととローン肯定派、ローン否定派、このね是非について問いたいみたいな感じで、いや是非について問いたいと言いますが、結論を先言うとね、これはねその人その人のお考え、その人その人の好みでいいんじゃないかなと思います。それでなんでこんな話するようになったのかなと思ったんですけど、あるね、これもあと YouTube 見てました。その方の YouTube は以前もね見たことあって、まだはお若い方です、万歳大家なんかも。それでね、もう10億の資産も持ってる方で、その方の YouTube ね、そう言うとバレちゃうと思うんだけど、最初にね不動産投資どのこうのって題名出ちゃってサイトの名前忘れちゃいましたが、まあ、すごく勉強になるサイトですよ。万歳大家のチャンネル以外は みんな勉強になります。我以外みなしなりなんて、なんかどっかのラーメン屋さんで聞いたようなお話ですが、無駄話はよせ。それでそのお方のチャンネルの最初はいつも決まってて、腕時計がガンと出てくるんですよ。万歳大家のこれ止まってるカシオの腕時計だけど、なんかすごいブランド物の腕時計。その後ねイタリア製の外車がバーンと映ったりするんです。それで おしゃべりやその方の有料級のね不動産投資情報のサイトの概要が始まるわけですが、その方いわくね、こういうふうに言いました。ローンを組まないで不動産投資をする人は頭の悪い人だって。これちょっと棘のある物言いなんじゃないかなと。万歳大家、まあ万歳大家正真正銘の頭が悪いですからローン組みません。それでね、それなんでそういうふうにおっしゃるのかなと思ってしばらく見てたんです。だからこういうことをおっしゃってました。1000万円のこれ仮にですよ、1000万円の貯金があると、そしたらその貯金で不動産買わないでその1000万と同等のね、ローンを組むと。で1000万の物件を買うと、そうした方がいいと。それでその方ね、10億の資産あるけどもローンがねその半分ぐらいローン組んでるんです。だから40億だとしたら20億ですよ。20億ローンがあるとね。それでとにかくスピードを追求する人でね、最もいい効率のいい不動産投資は何だということで、まあそれでねローン組まないやつ頭悪いっていう話になるんだと思うんですが、
まあ、ローンを組むとですね、いいことっていうのは、そういったようにレバレッジ効果って言って、身の丈、テコの原理を使って身の丈よりも強い力、テコの力使って、つまり、大きな金額の物件をね、買うことができる。それでこの不動産のローンというのは、あと余震というか、その属性、その人の行っちゃった前のバイク行っちゃった万歳よ、やばい、行きませんよ日本人ですから。タイの人バカにしてるわけじゃないんだけどね。まあ、不動産を買う、ローン組んで買うってことは、まあ、不動産がね、それいわゆる担保になるわけですよね。もしね、ローン組んで、その借り主さんが、借りた人が仮にローンを踏み倒したとしても、そのローンを完全に支払うまでは、その不動産はそのローンを組んだ金融機関の名義なんです。それでローンを、完全に支払って、なんとかつって、ちょっと忘れましたが、テロップ出します。そこでね、やっとその万歳用や借主さんのものになるという、そういうようなスタンスで、銀行の方はね、まあ極端な言い方すると痛くも痒くもないんですよね。その土地と建物、不動産というね、担保があるんでね、そういった面がありますね、ローンって。それでその物件さえ買えればね、あともちろん稟議かけて、その人はちゃんとその属性ですよね、余震のある人かどうか、それに合わせて金額も決まるということで、それで大きな買い物ができる。これが大きいんじゃない。大きな買い物ができるってことは、その分ね、不動産投資の場合ね、自分でその不動産使うためじゃなくて、まあ、お家賃もね、高額なお家賃が入ってくる。まあ、そのお家賃の一部分をローンの返済にするっていうことで、それで借り主さん、不動産投資家も成り立っているわけで、それで大きな物件にすればするほど、そのいくら高額なね、ローンの支払いがあっても高額な、見入りがあるわけ、収入があるわけですね、インカムゲインがあるわけですね。そうしてその見入りが大きくなって、それでまたそれで、貯金ちょっと貯まったら、それを頭金 などにして、またさらにね、またさらにそういうふうに雪だるまを大きくしていくって言い方しますよね。そのスピードが速い。だからね、軍事欲もちゃん、そういった不動産投資で成功したい方は、もうローンを組まないやつは頭悪い。それはおっしゃる通りですね。万歳大家でもね、なんかビル一棟ものとかね、すごい、まあ、本当の大地主みたいに近づける、そういう感じになるんでしょうかね。それがローンを組んでた投資、男ならそれぐらいの賭けはやってみなはれみたいな感じでね、そういったことを言う人もいます。ローンの負債、不動産投資のローンの負債は、これはプラスの負債なんで、全然ね、まあ、ちょっとマイナスにネガティブに考える要因はいらないんだ、そういうふうにね、言う方もいました。まあそういったね、まあ一般的にね、不動産投資って言ったら、皆さんね、まずローンを組んでお金を借りてね、それで行う、それが不動産投資であるっていうようなことで、後で話する万歳大家さんみたいにね、ローン組まないで、自分のね、現金購入、それで増やしていくっていうのは、もう完全に少数派だと思います。それでローンを組むってことのプラス面っていうのはまだあるんじゃないかなと、今ちょっと思い出したことをちょっと話してみました。それでお目当てのお店、やっぱり閉まってました。鮭のあら汁の美味しいところなんだけど、もう永遠にやめちゃうのかな、そこ。それで今度ローン組むとね、なんで万歳大家はローン組まないのか。やっぱりね、ローンを組むっていうのは借金じゃないですか。で、万歳大家に通貨発行権はないですよね。万歳大家はその1万円札することできませんよね。2日前に1万円の
新しい一万円札、あの紙幣が衣装替えして模様替えしましたけどね、あの1万円とか5000円とか1000円ってあの数字、なんだあの字体は安っぽいな、なんか子供銀行みたいじゃねえか、あの本当どうにかしてくれなんてね、あのコメントがありましたが、万歳親もそう思います。数字ね、もっとね、あのなんであんなみすぼらしい数字あの字体にするんだとか思いましたよ、万歳親って。それでね、あ、今気温29度だって。そんで通貨発行権がない国みたいに、だから借りたものは必ず絶対ね、あの返さなきゃなんない、それは借りたものは返さなきゃなんないっていうのは当たり前の話でして、いや返さなきゃなんないな、返さなきゃなんないな、残ってるな、あ借金してるな、万歳ようやつのはその気持ち的の貸し借りがあるとめんどくさいんですよ、なんかねストレスです、ちょっとしたね、うん、だからあの奢ってもらった、奢ってあげたとかそういった貸し借りもあんま好きじゃないね、あのなんかしてもらった、逆にねなんか万歳の方でしてあげてね、なんとかしてあげたとかね、ちょっとこういったことをしてあげたい、あのエレベーターでちょっとあのエレベーターの何階のボタンを押してあげたとかね、いやこれは こっちで勝手にやってるんだけど、そこでねありがとうって言葉っていうのはないと寂しいですよね。これも重い借りがありまして、結構手間かけてね、あの例えばですよ、万歳ようやが誰かが不動産投資やりたいと、それであのこれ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 こんなんでこんなんでこうやって教えてあげると、それでここの物件ありましたよどうですか、判断するの あなたですよとか、そういった話も、まあ、いわゆるコンサルティングですよね、万歳ようやコンサルティングで金取るつもりないし、それで金取るとなんか違法行為じゃないかなと思うんですよね。それでそういうことが終わって、あ買えました、あの毎月家賃入ってます、でよかったよかったなんです、なんか大切な言葉足りねえんじゃねえ、大切な言葉ありがとうがないじゃないですか。それでね、あの LINE でありがとうねみたいなスタンプポチッと押しただけとかね、こっちはどれだけ手間かけてんだよとか言いたくなるね。まあそれもね、あそのタイミングっていうのがあるしね、こっちからありがとうって言えなんてそういったことは言えませんからね、愚痴ったりすることはあります、こういうふうにね、なんか貸し借りって嫌なんですよ、万歳はね。それで万歳屋があのお金ローン組んでる時に、あの万歳屋がもし亡くなったと、あこれもね利点かもしれないけど、ローン組んでる時はあのその借りてる人が亡くなった時に、まあ、その生命保険かかるんだそうですよ、生命保険、うん、だから万歳屋がもしね亡くなったとしても、それはあの生命保険が降りて、あの誰も困らないっていうようなことになってるから安心ですよっていうようなことは、これが歌い文句ですよね、うん、確かにそうですよね、家族にも迷惑かけない、だけどローンを組んで不動産投資をする場合、さあここからです、不動産 G 面っていうね、サイトがありますね、もう言っちゃいました、この前までは不動産つけ面とか出てごまかしてましたけど、あの滝雲さんですよね、あの不動産会社の方なんですが、あのね、もうそのワンルームマンション、マンション投資のもうひどいね、その、この前も話しましたが、あの離婚したとかね、自ら命絶ったとか、自己破産したとか、そんな話が、いっぱいあって、その真面目そうなお父さんがね、いっぱいバンバン引っかかっちゃってるってね、その時にね、倫理上げたその銀行、まあ、銀行は先ほど言ったように、担保になるんで、何の委託も買えてもない、それでひどい物件なのに、これいいですよなんてね、売りつけたその仲介業者、不動産、だいたいそういったもんっていうのはね、これもね、サブリース入ってるから、もしね、お客さんのそのお部屋が空室になっても、家賃保証かかってますよ、もう何もしなくていいんですよなんて、これが常套句です、サブリースがかかってくるんですよ。それでそういったね、その亡くなっても保険が下りる、それでもし支払いできなくても不動産が担保になる、そういったような話あるけど、
やっぱりね、その不動産人名の方が言ったように、その物件ね、あのサブリースで、サブリースっていうのはこっちの方からね、あの解約したいんですって言って、 あっちが嫌って言ったらダメなんですよ、こっちの方からね。であっちのサブリース会社の方から、この物件もサブリース契約解除します、いやでも最初にサブリース契約したじゃないですか、続けてくださいよ、いやあのやめますって言ったらやめられるんですよ。あの返付制ってね、一方的なんですよね、こっちはダメであっちはいいってね、あのジャイアンみたいな制度がまかり取ってんですよ、不動産ワンルーム、あのローンの場合はね。それでその部屋見に行ったら、とんでもない部屋で、そのね、サブリースかけた方が儲かるはずであろうか、会社がサブリースやめますっていうぐらいのお部屋なんだから、もうとんでもない部屋ですよね。はっきり分かる。それでそのサブリースの物件を買うと、そのサブリース業者が幾分かね、手数料と称して儲けをね、そのお家賃からさっ引いて、それでローンの返済でしょ。だから手残りしか、実際にね、不動産投資をしてるそのローンを支払ってるね、借主さんはサブリースの場合よりね少なくなるわけです。そしてどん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 完済までね、フルローン全部借りたりして35年間かけて返しますみたいなね、そのめちゃめちゃ長い間かけて返さなきゃならない。短い間だったら返すお金が高額になりますよね、当たり前のことだからね。それで今はねまだ良かったんですよ、金利が安くてね。でも 2% とか 3% とかあるんですよ、今金利 0% じゃないですか、ほとんどね。だからその 3% 分丸々儲けてるってわけですよね。それで目的地着いたんで、この続きね、ご飯食べてからにします。今はねローンを組むか組まないか、そんな話してます。それでご飯食べます。はい、結局ここでした。今回の滞在2回目です。これが好きなんです、からし菜のスープ、いただきます。はい、話の続きをします。それでローンを組んでる場合ですが、そうやってねサブリース解約勝手にさせられちゃった、それとかサブリースに入ってない場合は何が起こるかっていうと、その賃借にそのお部屋の借り主さんがね出ていった場合、これはもともとねマンションというのは共益費、それとあと固定資産税、その出費があると。それにお家賃の収入があればいいんだけど、お家賃の収入がなくなるということになると、その共益と固定資産税プラスローンの支払い、それがね今までね10万円のお家賃で、それでローンの支払いと共益で8万円払ってたと、2万円だけ儲かりましたと。今まで2万円だけ儲かっていたんです、毎月毎月インカムで。それがそのね借主さんがいなくなると、まあローンの支払いが6万、それで共益が2万、共益が2万ってことはないと思うんだけど、もうちょっと高かったりするんだけどね、まあ、これも物件によるけどね。だその8万を丸々支払わなきゃなんなくなると、2万円の儲けが毎月8万の支払いになると。だからローンはダメだ。それでね不動産会社の中で毎月1万2万程度の持ち出しならいいんじゃねえかね、お家賃をいただいていてもそれじゃ足りなくてローンの返済のが多くてね、で毎月1万2万の、まあ、ローンの返済ですよね、その1万2万ローン持ち出ししててね、それにお部屋に住んでた人、借り主さんがいなくなったら
そのローンの分と共益費分が丸々乗っかってきてね、大変なことになる。そんなんじゃもうダメだ、もうやってられないって、それでもうマンション投資やめた、物件も売っちゃえってなことになると、先ほど話しましたよね、その担保分しか融資しないと。ところがですね、その実際にその例えば1000万円で買った物件、それで1000万円のローン組みました、フルローンね。ところが売る時になると1000万円ではこれ売れないんですよ。まあね、800万とか700万でしか売れない。それは不動産会社が売る時は高く、買う時は安くに決まってますからね。それでローンの残債残っている分全部ね、売ったらなんとかなんじゃないかな、ところがなんとかならない、そこに悲劇が生むわけです。それが大したお金じゃなければ なんとかなるんだけど、それが大きい金になってしまうと、これはもうね、自己破産ですよね。ローンは絶対返さなきゃなんないんだからね。そういったようなことが起こる、それはローンを組んでるからですよね。それとあとサブリスが絡んでたりとかね、まあ、サブリス絡んでないとその賃借人さんが出て行ってしまうということもあるんですけどね。あとそこで重要なのが、その物件がね、いつもそうやって借り主さんがいる、誰か借りてくれるようないい物件なのかどうなのか、それをね、割高で買ってしまう、騙されてね。不動産投資で成功するためには、いつも借り主さんがいるいい物件のオーナーになることが、ローンのことよりも大事なことなのだ。不動産会社さんが売り主さんだった場合は、もう本当にね、気軽にね、儲け乗っけてきますからね。仲介の場合だって、なるべく高い方がね、売り主さんね、もう儲かるし、それで、まあ、いくぶんだけど、仲介手数料も高くなるとね。そういったふうにして、まあ、不動産会社はね、そういう困ってる人がいてもね、全然痛くないわけですよね。だからローンを組んでレバレッジ化して大きい不動産投資をしようって、それも確かにね、プラスにはなるけど、下手すると大変なことになりますよ。で、万歳大家もね、自分でお金貯めて、それお部屋買うと、それだってね、お部屋に賃借人さんいなくなったら、その共益費、固定資産税は持ち出しですよね。だからね、持ち出し、だからすぐね、まあ、今20運部屋持ってる、それを全部満室お客さんついてるんですけど、すぐお客さんつくような物件、そういったものを買うということも必要。まあ不動産投資の失敗は全てローンにあるっていうわけじゃないと思うんですけど、それでそのね、不動産ね、 G メン の, YouTube にテレビでめちゃめちゃ有名な慶村弁護士さんが、もうリモートじゃなくてね、もう生で出演して、それでその時ね、その不動産 G メンがサブリース解約できない、借地借家法によって、あれってどうにかならないのかっていう、そういうね、まあ万歳親がいつも言ってるようなこと、それをね、慶村先生に聞いてまして、あ、すごい良心的な話してるとか、それとかね、その慶村先生は言ってましたよ、不動産投資はローン組まないでやった方がいいですねって言ってましたよ、ね、慶村先生ね。まあそういうことです。だからね、本当にすぐ成金でも、その航空車に乗って、俺はすごいもう成り上がったぞーって、すごいなんか一発やってみようってな人は、すごいリスクがあるけど、ハイリターンでね、大金持ちになれる、その時にローンは必要だと。だけど万歳岩屋なんかね、こうやってお部屋満室で、それでこのバンコクのね、今住んでるお部屋も、まあ、これ自分で買ったもんですからね、お家賃払ってないですよ。それとね、この14日にまた行く沖縄の那覇のお部屋、ちょっと雨漏りしちゃってる那覇のお部屋、
あの部屋だってね、自分で買ってる、自分で リフォームしちゃったりしてね、だから借金なしですよ。まあ、万歳上も一回ね、あの借金したことあるんです。あの一部屋買うつもりが、いやこういった方部屋もありますよみたいな感じで、あそうじゃそれもみたいな感じで、どうほぼ同時にね、二部屋で、一部屋分はすぐすあのお金払えたんだけど、一部屋はじゃあせっかくなんで、あのローン、それでその中華業者さんにお願いして、三井住友ローン&ファイナンスだかな、名前言っちゃった、いわゆるノンバンクですよね、そこから借りましたよ、500万以下でしたけどね、もちろん借りたお金がね。それで万歳上野の場合は、もうワンルームマンション、お部屋いくつか持ってるんで、余震も全然、万歳上野はその属性がいいとかね、単なる大家さんだったんだけど、それであのなんだ確定申告 その収入額、それ見られるとね、まあ全然余震ない、大したことないっていうことなんで、お金借りれないっていうことなんだけど、でもそれね、どこだかの、日本 Z タクさんだかな、繰り上げ返済、もう 毎年30何年もかけて返すじゃなくて、ドカーンとね、いっぺんに、それでもどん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 そのローンの完済を早くする、そんな風にね、していけばいいっていう、そういったね、ことを進めてる業者さんもありますよね。そんなんでいいんじゃないかなと思うんですよね、万歳上野もね。そういったことで万歳上野も繰り上げ返済、まとまったお金ね、ドカーンともういっぺんに完済しましたよ。そしたらね、その完済するときにまた手数料取られるの、なんだよって感じでね。それでなんかその時もね、なんか面倒くさかったですよ、もう忘れちゃったけどね、だからもう絶対ローンはね組みません。でこれからね、固定資産税で、7月は予定納税、11月予定納税、あと、3月の確定申告、それ以外は、収入はね、お家賃収入は全部貯蓄に回すことできるんで、もうそろそろね、あと半年ぐらい経ったら、今まではほら、このバンコクの部屋リノベーションしたり、バンコクの部屋買ったり、沖縄の部屋買ったりリノベーションしたりって感じで出費があったんでね、ここ2年間ぐらい買えなかったんですけど、今までね1年に1部屋ペースで間違いなく買えてましたから。でもね、もういい年だしね、そのお金は別の使い方、それでね、これもね、ローン組まないでただ貯金してるとどうなるかっていう、これね目減りしていきますよ、どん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 。円安もあるし、通貨とお金とは大体ね、どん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 目減りしていくもんだと思うんですよね。価値がどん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 少なくなっていくとね、だからお金で持っててもしょうがないから、複利であれば持っていいんだけど、例えば株にして、利回りのいい配当のいいね株なんか買っといて、それで目減りを少しでも防ぐとかね、そういったようなことを考える、不動産はね、買う、これから売るの方になるか、それでもずっと持ってるか、それは今考え中というのは以前も話した通りで、だからローンにするか、ローン組むか組まないか、これはね、急いでる人はローン組んだ方がいい、万歳上野みたいにストレス嫌な人、借金貸し借り嫌な人、これは、それと今話したような危険性、ローンの支払いができなくなって、ね、まあ、500万ぐらいね、ローン組んだって、大したことないと思うんだけどね、それでもね、今の万歳上野ってね、めちゃくちゃ気楽なもんですよ。そうやって気楽にいられるのは、そのローン組んでないっていうのはすごく大きいと思うんですよね。そういったことで万歳上野は、慶村先生の話じゃないけど、不動産投資がゆっくりでいいんであればローン組まない方が絶対いいですよ。借りて買うか、貯めてから買うか、簡単な言い方するとそうですよね。で借りてから買った場合は、借りる人にその利息払わなきゃならないよね。で貯めてから買うときは利息をもらって、さらに増えてきたお金で利息したって全然大したことないんだけどね、買うことができるということに
なるんですよ。ちょっとなんかお話ここまで来ました。はい、さっきお母さんにニャンゴちゃんいました。じゃあ万歳王へのおしゃべりここまでにしたいと思います。次はニャンゴちゃんコーナーでございます。久しぶりのお母さんにゃんごちゃんがそこにいるじゃないですか。あれ、にゃんごちゃん、にゃん、あら、あんたここまたこんなになっちゃって、にゃん、にゃん、ここ直してね、にゃん。はい、ご覧したいな。あ、ここもなんか出来もできちゃったね。お母さん、お母さん元気？はい、ゆっくり撫でてあげるよ、にゃんこちゃん、にゃん、にゃんにゃんにゃん。